안녕하세요. こんにちは。最近コメント欄で多く言われていることについてちょっとお話ししていきたいと思います。思います。一番最近多くコメントをいただくのが、はるくん声変わりしたねとか、はるくん声変わり中ですね、大人っぽくなった、お兄ちゃんになったっていうのを本当によくねもらうようになって、はるね声変わりしている途中です今。仕切ってない状態なんですよね。だから声がね不安定なんです。とってもちょっとかすれたり、なんか裏返るっていうか、なんかこうとにかく声が不安定で、本人はねそんな気にならないんですって。どっかがなんか変とか出しにくいとかそういう感じは全然ないって言われて初めて、そうなのって自分で本人でも気づいてるぐらいなんらしいんだよね。全然知らないよ。本人はそれ나도 그랬었고。そうなのね。全然知らない。そうなんですけど、まだはっきりこう声変わりしきってはいない途中の段階にいるみたいですね。뒤집히잖아 막。そうなのよ。面白いよ。だから最近春喋るとね、前とはやっぱ違う。成長してるということだ。そうそう。でしかもそのコメント欄で面白かったのが声変わり中のはるくんとママさんの声が似てて、どっちが喋ってるかわかんないって書いてあって、ちょっと似てる気もする。ちょっと面白かったそれ。私の声そんな低音かと思って。あんたは一番低いし低音だよ。声変わり中の男の子の声と間違われるぐらいの低さかと思ったら、なんかちょっと一人でニヤニヤしてました。言い方が一緒似てるからそうかもしれないんじゃない？そうかもね。やっぱ喋り方とかさ、だからね、はるくんの成長をちょっとこのまま温かく見守っていただけたらなって思います。それと質問があったんですけど、はるがほら中作の時にチェーンソーマン映画見に行くっていう動画のコメントで、はるは字幕で見てるんですか、それとも日本語で聞いて見てるんですかって、日本のアニメとかね、そういう映画っていう質問を何個かいただいたので、それ私も本人に確認して気になってたから、そしたら基本的には日本語耳で聞いてるらしいんですよ。でもやっぱ日本語でも知らない単語が結構多いじゃないですか。そういう時は字幕で答え合わせしてるって言ってました。確認して。그건 그래. 들으면서도 읽고 있어. 요즘 넷플릭스 같은 데서도 다 나오잖아 자막이. 보면서 들으면서 자막을 다 본다고. 나도 써다시. 字幕があると字幕だけ見て耳で聞いてないんじゃないかって思ってたの。ちょっと字幕で見ると字幕だけ追っちゃうっていうことがあるからね。でも一応耳で基本は聞いてる。 다 들려. 들으면서 보는 거지. 나도 그래. 일본 거 볼 때. っていうことでした。今のところはね。あとね、これ熊の話なんですけど、ドボンさんの食堂で食べた時の動画で熊の話をしたら、熊のコメントがすごくね多くて、韓国の方もなんていうの気になるというか、なんでそうなんだろうね日本はみたいな、そういう感じだったんでしょ。 일본에 여행 가는데 무섭다 하고 말한 사람도 있었어. そうだ場所によってはそうかも。 왜냐면 시내 쪽에도 나오니까 사람들이 사는 곳에도 나오니까 충분히. そうだね。 그 일본에는 두 종류의 곰이 산대. 반달가슴곰, 불곰. 반달가슴곰은 그렇게 나쁘진 않을 텐데 불곰이 나쁜 놈일 거야. ヒグマがやっぱりいろいろ被害があるみたいですよね。 곰 스프레이 톡가오 전부 못 때려봐도 全部持ってるんだって。でクマ用の鈴とかもつけて、それでもそうらしいよね。 갖고 있어도 곰한테 습격 당하기 때문에 아무것도 못 하더라고. そうみたい。 끝낼 생각을 못 해. もちろん準備はみんなしてそういうとこに行ってるよね、山に近づく人は。 근데 뒤에서 덮치거나 그러면 방법이 없지? 結構ね、だからそっちの方に住んでる方からのコメントをいただいて、なんかどんぐりが今年は不足で木の実とか大凶作って、だから全然なってないから、どうしてもそれ食料のために降りてきてるんじゃないかって。 근데 나는 곰이 도토리를 먹는지 처음 알았어. 多分雑食なのかな。 잡식이라도 그 요만한 걸 먹고 배가 찰까? 곰이 이은 거 몇 개를 먹어야 될까? 이런 거 한 몇만 개 먹어야 될 텐데. でそれが全然しかもなってないってなると、やっぱりね下に降りてくるらしいんですよね。 그치, 그럴 수도 있지. 왜냐면 곰이 동구리만 먹는 게 아니라 동구리를 먹는 뭐 사슴이나 그런 것도 먹어야 되는데
그러니까 사슴이 없어지지 않을까? それで食料がないからでも、村とかにね来てるんじゃないかっていう意見もあるけど、そうじゃないって、食料がないからじゃないっていう意見もあって、なぜならクマがすごく増えてるんだって。だから食料が本当にないならクマはそんな増えるはずがないから、そうじゃないっていう専門家の意見もあるっていうのをコメントでいただきました。 아니지. 천적이 없으니까 느는 거야. 내 생각은 식량이 없다고 주는 게 아니라 곰이 느는 거는 천적이 없으니까. 그러니까 예를 들어서 이런 경우가 있어. 한국에는 고라니가 엄청 많아. 고라니가 많은 이유는 천적이 없어서 그래. 예를 들어서 뭐 늑대라든지 호랑이 같은 게 있으면 고라니는 수는 감소할 거야. それよりもっと強い動物がないの? 없지. 自然界で 없어. 한국에는 고라니를 퇴치할 수 있는 건 인간밖에 없어. 인간밖에 없어갖고. 韓国はあれが一番なんだ。じゃあ 그치. 고라니가 최고의 그 포식자라고 하기엔 뭐 하지만 고라니를 그러니까 일부러 어떤 나라에서는 마을에서는 늑대를 풀어나갖고 개체수 조정도 한대. 늑대만 있어도 고라니는 줄어들 텐데 근데 결과적으로 곰을 퇴치할 수 있는 위에 상위 포식자는 없잖아. 사람이잖아. 결국에 인간이 でもそれは昔からじゃん。 でも今年は特に被害が大きいんだよ。 그 일본의 농가들도 사람이 없어지니까 노후돼갖고 그런데 내려오고 점점 곰이 여기 있던 게 일로 내려오면은 여기서 또 일로 내려오고 점점 밑으로 내려오게 되니까 이마 닦기는問題じゃないと思うよ。北海道とかは結構危ないんじゃないかなって。北海道とかあと東北地方らしいですよね。 곰 한 마리 잡아서 10만 원도 줄까 말까 한다던데. 동면을 안 한대잖아 요새. そうコメントちょっと紹介すると、この方の住んでいる近くの小学校では夜中にクマが小学校の玄関に激突してガラスが割れました。なので監視カメラに映ってたんだって、クマが。だから小中学校は毎日保護者の送迎で通学するの。 보호자가 있어도 위험한 거 아니야 그거는? 保護者ってことは結局多分車で送り迎えっていうことだよね。 차가 와도 차를 막 공격하던데? でも車に乗ってないよりは全然違うじゃん。だから飼ってる動物とかもクマの被害に遭ってるっていうしさ。 울타리에 뭘 설치하든지 해야 되는데. この方のご主人も仕事に行く途中でクマにぶつかって軽トラックが壊れましたって。クマにぶつかるっていうそのことがなんともね、それぐらいなんかさ頻繁に出てきてるっていうようなニュアンスにも取れるじゃん。 무서운 게 없는 거야. 차를 향해 돌격하다니. 普通に歩いてたらって考えると本当怖いよね。っていうことでそちらの方にお住まいの方は引き続きご注意ください。 옛날에는 나 어렸을 때는 곰이 쫓아오면 나무 위로 올라가라 그랬었거든? 몇 개 곰이 나오면 어떻게 할까? 죽은 척 한다. 그 다음에 도망간다. 뭐 나무 위로 올라간다 했는데 뭘 해도 안 된대. 나무 곰 엄청 잘 따라 올라오고 上まで来るの? 다 와. 곰이 나무 あれ 엄청 すご 잘 い 따. もんね。 그리고 죽은 척 하면은 막 더 건드려 갖고 하고 確認するんだって本当に死んでるか。 도망가면 더 쫓아오고 逃げるのは絶対ダメだよ、どんな生き物でも。 등을 보이면 안 돼. 예전엔 그랬었는데 근데 한국은 뭐 매 평일에도 그렇지만 등산하는 사람이 엄청 많잖아. 일본에 비해서는 산세가 험악하지 않고 산 등산로도 잘 돼 있고 일본은 되게 주가이라든지 이런 데 가면 되게 음침하대. 안 가봐서 모르겠는데 습고이 옛날부터 있어서. 근데 한국은 등산을 많이 다니는데 그런 등산로가 일본에도 있을 거 아니야? そういうところ行くのちょっと怖くないかなと思う。いやだから今怖いんだってとっても。だってそこまで下にもいるし、山なんかもっとやっぱ会うことになったら本当に逃げられないしね。 소다요. 그럼 몇 명이서 가도 힘들 것 같은데 당분간 자제를 해야 될 것 같은. っていうのがだからね、結構韓国の人も大丈夫かなってニュースとかでたまに耳にしてる感じですよね。 한국에서도 지리산에 풀어놓은 반달곰 몇 마리가 안 보인대. 이게 계속 이 지리산부터 쭉 이어져 있으니까 대간을 따라서 움직일 수도 있는 거지. 当たり前のことだよね。そこで話せばだってつながってんだからさ、どこにでも行って増やせるじゃんまたね。 그리고 간혹가다 보이고 그런 경우가 있는데 아직까지 피해는 있는지 없는지는 정확히 모르겠지만 何食べてやっぱり、そしたらやっぱどんぐりとかそうでしょ。 동굴이라든지 結局山のものを。 그치 동물 잡아먹겠지 동굴이라든지. でも人が会う確率もあるじゃん。そしたら 다 아른다って. だから見たりする人もいたんだって. 襲われたり。 そんなことはないって聞いたけど 모르지 어떤 게 있는지 뭐. 근데 지리산 반달곰 자체는 그렇게 크지가 않아서. まあパンダルコンだから。 불곰이 진짜 무섭지 커갖고. 次はね、コストコのトイレットペーパーの話。この買い物動画でコストコのトイレットペ
ペーパー買うのがもうささやかな夢だって私が言ったんですけど、そしたら結構コストコのトイレットペーパーとかの事情にねいっぱい詳しい方が教えてくださって、一番多かったのがコストコのトイレットペーパーは日本でもアメリカでも溶けにくいから業者の人も勧めてないんだって、詰まりやすいって。でもそこで韓国の方が教えてくれたんですよ。コストココリアはコストココリアでトイレットペーパーを作ってるから、日本やアメリカに流通してるのと別物なんですって。だから溶けないとかそういう問題は今までないらしいんですよ。だからこれを聞いたらぜひ実証してみたくなった、余計に。つけてみたい俺。そうそう、本当かなどうなんだろうっていう感じのものと、それとねコストコはキッチンペーパーもいいですよってやっぱ教えてくださって、キッチンペーパーなんかやっぱすごい吸収率がいいんだって。もうそう見えるもんだって、コストコのものってなんか、買えばね1年ぐらい持ちますよって書いてあったの。韓国のってもうすごいいっぱい使っちゃうのよね、そんなに吸水率。얇잖아と。そうそう、まあ安いの買ってるからかもしれないけど、そう安いの買ってるからだ俺。ペーパー系ちょっと一回勇気を出して買ってみたいなって思いました。いいじゃん。それと今ちょうど冬なので、お父がねいつもノースリーブを着てて、だいたい家着として、いくら室内でボイラーがあるとしてもさすがにノースリーブはちょっと季節的に寒くないんですかっていうのもちらほら今までも結構いただくことなんですけど、 착각을 하고 계신 게, 우리 집은 내가 노슬립을 입고 있다고 해서 보일러를 막 엄청 틀은다고 생각하는데 전혀 그렇지 そ 않고, うじゃないんですよ。 얘는 全然 외출 아니면은 22, 3도 진짜 もう21、2度。 아, 안 왔다 고 기다려자 이마. そうだから全 구멍이 然 따이니. 근데 저는 몸에 열이 많아서, 아니, 많은 걸 떠나서 이렇게 뭔가 거치장스러우면은 되게 답답해요. 何コチュジャンスロップ。 뭐 이게 뭐 살에 걸리잖아. コチュジャン 거치장. コチュジャンとは違うの？ 거치장. 소 고추장도 안 해. 거치장스럽다고 뭔가 불편해 되게. 그리고 아츠시. そういう人いるよね。なんか袖がこう素材とか袖が部分にすごい、 불편해 이게 있으면. 더운 걸 떠나서 불편해. 그리고 뭐 그렇게 사무쿠모 나이시. 사무쿠 때も 나무 나이 호가이. 韓国の家ってボイラーをすごくこう熱くしてる家も多いから、 오이요. もう低温サウナみたいな家もあるんですよ。ほんとポッカンポッカンでね。 소소소. でそういう人はもう本当に室内みんな半袖で、もう裸足、靴下とかも履かないし、 근데 그런 집에 가면은 더워갖고 막 땀이 삐질삐질 나. 와. すごいタプタプするよね。 그 온기 자체가 뜨거우니까. でうちはねやっぱ犬のシータンもいるし、そんなに、まあ、節約のも兼ねてあんまり暑くはしないようにしてるんですよね。 そう。だから決して家がもうポカポカ暑いとかではない。私の格好見て分かったり、私が、まあ、特に寒がりだし、で、まあ、こういうのしてるけど、ほとんどノースリーブはちょっと信じられない。 뭐 담요도 있잖아요 여기. 엄마 같은 경우는 저한테 해서 옷을 입으라고 하는데 저는 별로 입고 싶지 않습니다. 本当年中ノースリーブでいますね。でも日本の家とか行った時どうだった？ 거기선 그럴 수가 없어. 日本の家寒いからね。 일본의 이와 바닥도 차고 공기 자체가 차기 때문에 반팔로 있을 수가 없어. 그냥 거기는 냉방 같아. 일본의 집은 코타츠가 아니면. こたつ入ってても肩は寒いし。 그리고 거기 진짜 뭐 히터를 딱 이렇게 틀지 않으면 여기 아닌 이상 나머지는 다 추우니까 공기 자체가 다 차니까. 근데 뭐 요즘 짓는 일본 집은 이렇게 한국의 온돌식으로 짓는 집도 꽤 있다고 하던데. ああそうらしいね。新しい家とか建てる家ね。 이제 한국의 아궁이 온돌은 최고인 것 같아. 그래서 뭐 한국의 겨울은 그렇게 뭐 무섭진 않은 것 같아. 外はその代わり寒いけどね。でも室内は本当にあったかい。そこまであったかくしてなくても日本の家とかと比べると 그라베라레나이요, 소려. もう気密性が高いんだよね。 소다네. 아 맞아. 기밀성은 좋아. 방음도 잘 되고. オンドル私話したと思うんですけど、慣れたからいいけど一番最初私オンドル好きじゃなかったの。オンドルで上げると部屋が全部暖かくなるのはいいんだけど、なんか体の水分全部蒸発していくみたいな感じですんごいこう乾燥してカラカラに体が乾いて、慣れない時は何回も熱出したんですよ、冬になって。 그래서 가습기도 틀고 하잖아. 追いつかないの、体が慣れてないからさ、やっぱり。 나레나이人はね. そうでも慣れたらすごくもう快適だよ。 나 어렸을 때는 진짜 오리지널 온돌이어갖고 구들짝이라고 아래때 가면 이게 완전 끌어올랐어. 완전 이불 하나 깔아놓으면은 거기가 완전히 그냥 지글지글 끌어올라갖고 허리
대고 듣고 그랬었는데 어렸을 때 찜질 반장. 그치 완전히 진짜 지금은 이제 전체적으로 다 따뜻하게 하기 때문에 그런 건 없을 수 있겠지만 어렸을 때 할머니네 집 가면 그랬어. 아궁이가 있었는데 진짜 끌어올랐어 거기. 그러니까 말을 정정하면 아까도 온돌이라 그랬는데 지금 집은 다 보일러가 물이 다 호수가 이렇게 깔려 있는 거고 예전엔 진짜 온돌이었었고 온돌은 말 그대로 불을 지피니까 밥하려고 불을 지피고 하면은 거기가 이렇게 돼 있던 거. 지금은 이제 보일러지 다 보일러. そういうのってなんか火事になったりしないの昔それ。 一回も聞いたことはないんです。じゃあ韓国は大体もうどの家もみんなこのボイラーがあると思っていいんだよね。 그렇지. 하다못해 가설 사무실에 있는 컨테이너도 밑에 전기장판이 들어가 있지. 온열장판이. 요즘엔 버스 정류장에도 열선 나오던데 待ってる 비끌리시다. 間にで今話に出たんですけど私韓国でこのオンドルも慣れて好きにだけどいいのがね二重窓がすっごくいいこれはほんといいしかもしっかりした窓が二重うちの実家なんかはこの普通の窓に外雨窓なんですよで中にカーテンか障子って感じだから雨窓と窓とカーテンだとね結構まだ外気がなんか入ってきてる気がするの 외풍. そう 외풍을 차단해야지 방안이 따뜻해져. 그러니까 아나타노 이엔이 또 그 추운 게 밖에 공기와 안에 공기가 오히려 안에가 더 추웠었어. そうそう 밖에 공기가 안으로 들어왔고 안에서 향생을 해갖고 오히려 더 추운 기가した. 夏は涼しいんですよその代わりうちの実家夏は涼しい家なんだけどやっぱ冬はねみんな寒い寒いって言って日本って雨戸じゃないですか大体ねでもこの韓国の二重窓はもっとピタッと何も通さないって感じでほんとさっきも言った通り防音にもなるし防寒にもなるしこの窓閉めるだけで全然2枚あると違うから多分ねこれ日本も北海道の方とか多分二重窓だったのかななんかそう聞いたことあるうちは関東だから全然そういうの見たことないけどさあるところはあるらしいよ日本も 그런데도 그 외풍을 더 차단한다고 그 유리창에다 그 뾱뾱이 붙이고 하는 사람들도 있어. 그런 것만으로도 사람이네. 온도가 확실히 줄어든대. 한번 문을 열어볼까? 한번 소리가 들리는지? 이중문. 우리 집은 앞이 또 대로이기 때문에 소리가 담길지 모르겠는데 だから夏はね窓を開けるとすんごいうるさいんですよ結構 첫 번째 일중문 닫는 소리 가땅. 두 번째 이중문 닫는 소리 가땅. 여기 잠길지 모르겠는데 다 찢어졌다. 마, 곤나 간지 됐어. っていうことで今日は最近のコメントっていうことについてお話ししてみました 여러분 시청해주셔서 감사하고요. 아, 뭐 이런 것도 있다 저런 것도 있다 그런 생각이 있으신 분들은 댓글 부탁드리겠습니다. 안녕. ありがとうございます